リウッドザコシショウの部屋ということで、トークコーナーでございます。トークコーナーです。はい。いやね、まあ、はい。前回。ねえ、はい、動画を先ほど迎えたんですけども、南海北斎今、はい、ねえ、前回前回迎えたところで、はい、特にね、うん、何するでもなく、はい、ねえ、どこでなんか騒ぐでもなく、はい、ねえ、はい、そういう感じで、ひっそりとね、そうそうそう、ひっそりと前回迎えた、ね、そういう感じなんですけどもね、はいはい、どうなのかね、これは密葬で終わりましたからね、うん、ね、誰も気づかなかった、何なんだよね、でもこれ何なんですかね、何なのね、その、まあ、言うたら1000回やったっていうことで、はい、もうちょっとメディア食いついてもいいかもね、いいと思うんだけどね、ちょっとメディアも、うん、わざと食いつかねみたいなとこちょっとあるんじゃないですか、ああハリウッドザコシショウねみたいな、あるかもな、それな、ちょっとあんまり好かれてないんじゃないですか、師匠、さあ、それはその気はあるね、申し訳ないですけど、うん、はい、ふざけやがってな、ふざけてますね、何なんだよ、なんか出したくねえのがあるんでしょうね、あるかもしんねえな、そうな、うん、クオリティ高いのありますもん、結構あるでしょ、動画で、うん、あるある、アカペラプロレスね、アカペラプロレスだよね、すごいよ、うん、あとさ、あのファミコン攻略もすごいし、うん、すごいす、あれ結構なんだよね、ゲームセンター CX よりすげえからね、いやゲームセンター CX もすごいよ、そうですか、うん、あれだってクリアしてるもんだって、俺クリア全然してないいや全然してへん、そうですか、うん、すごい結構あるので面白いじゃないですか、でも見ててね、うんうん、まあね、それでも食いつかないってことはやっぱり嫌われてるみたいな、お手軽に見れるっていうのがあるよ ね、 そのね、例えば師匠のがお、なんていうの何回目すかこれ、うん、なんかもうえ痛いあのお手軽見れるってあるじゃん、そのなんていうの、くっそ俺ここ匂わないっすよ、いやだから匂わないっす、短距離パワー型やん短距離すぎるでしょここぐらいまで届かせなさいよ短距離パワー型くさい、もうほんとやだ何の話だっけ、何の話です、え、ジョジョの話ですよ、あ、ジョジョ違いますよ、師匠がほら食いつかないとうんそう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 、まあだからそのなんていうかね、うん、その1000回、まあ、でもまあ1000回迎えたところでってどうってことないじゃん、別に1000回のすごいですよ、2年2年3年弱でしょ、うん、すごいじゃないですか、3年弱もやってるんですよ、3年弱休みなくやってるからね、そうですよ、1日ぐらい休み欲しいな、うん、鈴木宗男だってもっと軽い毛で出てきましたからね、うん、1000回もかかってないですからあ、そうなの、そうですよ、はい、やばいなこれは、うん、そうですよ、本当にそうだね、ねえ、なんかなんだろうね、例えば、うん、この人でずっとやらないといけないじゃないですか、まあ、師匠は師匠としてはもうやっていくわけですか、これからも、うーん、だってここでやめたら別に何もねえからな、何もないですよ、うん、やめる必要もないじゃない、ずっとやってきてんねんから、そうですね、うん、でもやめるのは今みたいなとこちょっとないですか、あるいやもうない、もうだって1001回とか2回とかない3回目ぐらいのこれで、そこでやめるの面白いじゃないですか、うん、いや面白いっていうかもう中途半端すぎるあいつ3でやめた、あいつ3でやめたぜ、中途半端すぎるめっちゃ中途半端、もう死ぬまでやでよね、うん、もう動画こうつなげたら、うん、なんか遺言になってるみたいにしましょうよ、死ぬ時に、あでもいやでも、はい、動画っていうか写真をね、はい、撮ることあんましないから撮られることもあんましないじゃない、昔やったらなんか仲間内でカメラ持ってこうよく芸人同士で撮ってたわけよ、ああそうなんです、ね、うん、いいですね、なんか七木さんが結構写真好きやから、ああそうなんです、ね、うん、でそういうのも最近ないじゃない、あの俺携帯もそんなに億劫で、うんうん、あんまりその例えば飯食いました、いい飯食いました、写真こうパチリこうパチリとかもないから、なんかあんま好きじゃないですもんね、好きじゃないんだよね、だからなんだろうね、アルバムを例えばその、うん、昔大阪にいる時やったら、うん、結構もらったりしてやってたんだけど、うん、全くないのね今ね、写真が、だから動画で毎日毎日写真じゃないけど、はいはいはい、保存聞いてるやん、もうあの、うん、生きた証として生きた証というかまあまあ息子に対してね、まあ、アルバムがてらでね、お父さんこんなことしてきたんだよっつってね、いやそんなの見せられないよ、だやばいのあるんだよ、やばいのありますよ、うん、スコット・スタイナーとかね、うん、お父さん何やってんのだから中2ぐらい誰見したらダメですよ、やばいやばい、いじめられる、お父さんお父さんやばいよね、だから
よ。1000回振り返ってなんか、いやでも1000回は本当にすごいですよ、うん、何か物事成し遂げるにしても、はい、ねえすごいですね。100とか一区切りとか、はいはい、1000はすごいって、うん、1000回なんかしたことある？本当にないよね。ないっすね、1000回ないないない、ね、あそう本当に何にもない、本当に何もない。でもこうやって本当1000回やってる人いないでしょ、動画とか。いないですよ。いやでも、あーでもどうなんだろうね、その例えばしょこたんだとかが、しょこたんブログ1日で多分えらいいくやろあれ、うん、ぐわーって更新して、あれどうやってやってる、動画じゃないけど、そうそう、ブログ更新、ね、うん、奥ですっけ、あアクセス数が奥ですっけ、あそうなん、何奥ですか、いや奥来るから多分話題になる、なるんであって、そうです、ね、俺なんかお前何ですか、100とかやろ100か、うん、100、うん、すげえ手が独手、うん、独手ブルンってなってる、独手剣、あれなりたいやつが自分でやるやつです、独手剣いいじゃん、なりたくねえな、半分なってる多分何言わない言わない、だから短距離パワー型、短距離すぎるんですけど、短距離パワー型パワーねえよね、そういうの、あそう、まあいいや、じゃあ1000回、2000回目指しましょう、うん、2000回ってなるともういくつになるんですか、大体3年後やから、うん、今俺37だよ、40だね、40ですか、40、師匠すいません、まだ40になってなかったんですよ、なってないよなってないな、ちょっとがっかりしました、うん、なのでね、42歳かと思ってたよな、いやいや37だよ、あそうなんすか、あなんかあんまり変わらんのね、だからね、意外と若いですね、意外と若いなんだ、いやだから37とかやったらちょっと、ね、昔、うん、37だったらもうジジイだねって思ったけどね、そうですよ、俺だってもう、あ、もだってもう小学校ぐらいの時30超えたおっさんが、うん、悪口みたいに言ってましたもん、うん、もう30歳だろお前、うん、ああ超えちゃってますからね、簡単に、ね、超えてるよな、簡単に超えるよな、簡単に超えますね、何なんですかね、これちょっと悲しくなってきました、悲しいですねまあいいや、じゃあ、うん、いいですか、2000回目指すっていう、2000回目指しましょう、2000回、2000回、まあそういうことで、はい、どうもありがとうございました、ありがとうございました。